ヤニクリ島東西と気象状況をお知らせします。時刻1時52分、上井崎灯台では南南東の風2メートル、気圧1015ヘクトパスカル、波の高さ 0.8 メートル、ヤニクリ島東西では東南東の風4メートル、気圧1015ヘクトパスカル、こちらは